やるとするか。要するか。ここは変わってないのかな。まあちょっとまあ体力がちょっと上がるから一回止まってっか。ちょっとイベント気温なんか変わってないか。つうか俺どこに行けばいいんだ。我々は一体どこに行けばいいんだ。寝るかじゃ。よし。お、稽古始めるか。お前が来るか。稽古してんのか。行くよ。場所を移そう。やっぱあれだな、いろんなところで泊まるべきだな。まだ未熟だ。なかなか上達しねえな。教え方には問題があるんだろう。うん、へえ、俺嬉しいんだよな。何がだ。一人っ子だから兄貴に憧れたんだよな。なるほど、そうか。クラスは来てるけど、またなんかやれてんだ、なんか。そうか、そうか。割と仲いいな。なかなか面白いじゃん。ここかな。あれ絶望の街ルイン。あれ、これ希望の街じゃなかったっけ。あ、これはひどい。あ、ぶっ壊されてんじゃん。あ、ぶっ壊されてる。嘘。あ、ひでえ。つかなこれあれじゃん。おお、探索してるぞ。ここ絶望な時間になっちまった。何なのこの。誰もいないの。お前こんなところまで。どうしたんだ。傷だらけじゃねえか。何事だ一体。あんたたちか。今なら私にとどめをさせるよ。今の私には戦う力は残ってないから。ひどい怪我。先生、手当てしてあげて。そうね。でもその前に何があったのか教えてほしいわね。仲間がいるようだし、これが私たちを油断させる罠じゃないとは言い切れなくていい。先生見てくれ通り陰険な女だね。陰険で結構。この町を見てみなよ。何もかもめちゃくちゃだ。攻め込まれたのさ、ディザイアにね。何？ここから北東に人間牧場ってのがあるの知ってるかい？ここの町の人たちは牧場から逃げ出したやつをかくまったんだよ。それがバレて全員強制的に牧場送りの上、町は破壊されちまったのさ。それじゃあ、あなたの怪我は？なんでもないよ。ちょっとドジっただけさ。うわ、助けてくる。あれはクララさんだわ。こんなところまで逃げていたのね。やめろ、この化け物。くそ。落ち着いて、クララさん。コレット、大丈夫？この娘、出血がひどいな。本当だ。先生、こいつを手当てしてやってくれよ。先生、お願いします。わかりました。本当にみんなお人よしすぎるんだから。なんで私を助けたのさ。多分あんたがあの人を助けたのと同じ理由だよ。 ありがとう。この借りは必ず返すよ。それじゃ。行っちゃうの？当たり前だろ。私はあんたの命を狙ってるんだ。こんなところで馴れ合ってられるか。
そっか、そうだよね。でも気をつけてね。敵の心配をするな。なるほど。この町もイセリアと同じだね。いや、イセリアよりひどい。町中の人間が殺されて、生き残りも牧場に連れて行かれちまったんだ。うん、せめて生き残った人たちだけでも助けてあげたい。ああ、ディザイアめ、ぶっ潰してやる。なんだ、じゃあ北東に行くのか。もう大丈夫か。あの時代いねえのか。ああ、助けてくれたんだな。なるほど、恐ろしいな。人が全然いないぞ。お、こっちの中で、あれこっちから来たのか。とんでもない状態だな、これな。なんということだ。じゃあ、とりあえずあれか、ちょっとじゃあ行ってみるか。じゃあ、その北東に行くのか。なんか人間牧場結構いっぱいあるんだな。よし、どこだ。こっちか。あそこか。北東に来たが何もねえぞ。なんこれ、これなんだ。おお、どうした。ごめん、話してみるよ。小さい頃は死ぬとみんな天使なんて思った。はあ、なるほど。はあ、はあ、死ぬのは怖いってことは生きてる楽しいと思ったろ。それはあれだな。お、ここにもあるぞ。おお、なんかいっぱいできたな、ちょっと。これと、ごめんな。何が？これ、お前が苦しんでるのも知らないで、天使に近づいているのを大喜びしたりして。ううん、私が天使になれば、シルバラントが助かるんだもん。喜んでもらっていいんだよ。だけどさ。大丈夫、大丈夫。ロイドが私のこと心配してくれただけで十分だから。いい方法ねえのかな。お前も苦しまなくて世界も救える方法がさ。どうすればいいんだ。我々は大きくなったわね。何が。はあ、まあ、そんなにもあれか。昔から知ってんだな。先生は一体何歳なんだ。はあ、はあはあ、まあそういうもんなんじゃない。あれよかったですね。大人だって証拠よ。なるほど、そうか、そうだといいな。客観性を持つことが大人の始まりだわ。オリヒル先生もなかなか結構のがいいよ。なんかこれか。これ何。おー、全然違うじゃないか。あれ、ちょっと、どこに牧場があるの一体。どこにある。家の近くにいる。私みたい。どうだ、どうしたね。光るとデストリーゴーいるらしいんだ。どこにあるのね、一体それは。はあ、この近隣か。なるほど。これ、あ、これじゃねえか。なんかいろいろあんな、なんかな。お、発見したぞ。我が中でぶったよ。てほら見ろ。もうぶっ倒れんぞ。死におったか知るぞ。魚も釣り終えてんね。綺麗。ユニコーンだよね、姉さん。おう、どうしようこのとこに。手が出せない。なんであんな下にいんの。なるほど。どうにかできないのか。なんか何でもかんでもジーニアスを頼りにしてるやつ。なんか、とりあえずジーニアスになるやつ。頼めばなんかもう、あれだよな。どうするんだこれ。どうにもできないのか、じゃあ。じゃあとりあえずはって感じか。これか。北東。ほんと近かったな。もうとんでもない今遠回りしまくったんだけど。これか。よし、じゃあちょっとぶっ飛ばしていくか。じゃあついでにちょっと。比較にならないよ。そうか。どうすればいいんだ。どうするの。変装して潜入するんだ。
こういう時だから何か書いてないよね。どういう意味で。なるほど、仕方がないでしょう。どうするんだ、よし、ちょっとやるとするか。じゃあなかなかみんないいやつだな。サクッと片付けようぜ。サクッと片付けるか。よし、テレテテー。はい、よし、ぶっ通すか。おい、いいじゃない。テレテテー、ガード硬いな本当に。おい、テレレレレ、いいじゃないの。ルイに戻りましょう。戻るんだ。いよいよ牧場の潜入だね。誰が出た、どういうこと。一着しかない。もっとなんかあれなんじゃないの、人質になってもらう。人質集めはないだぞ。ズルー先生、おお、一番自然なはずです。自然なのか。ジーニアさ、ちょっとなんか、まああれか、ちょっと複雑な感じなのか。ちょっと止まれ。やったぞ。どうした、何、結構広まってんだな、合成人の方々。通れ。意外となんかガバガバだな。こんなもんのか、こんなんでいけんの、本当にこんなんでいけんの。もう人々を演じれば、おとなしく仕事すればいいんだな。デザインとこんななんかあるんだ。おお、話しかけるんだこれ。珍しいな、ちょっとなんか培養体。わあ、お宝があるんだよね。毛皮、カスタマイザーどこにあるの一体。何をしてるんだ。クバル様、残忍なお方。ご成人っていうのは割となんかあれだよな、いい、なんかもう四天王的な、そういうのがたまんねえよそういうなんか。はあはあ、高慢チキンのか。まあみんななんかあれが仲いいってわけじゃないんだな。はあはあ、ティレティレティ、この制御、そこの制御室、そこでどうだ、どうだ、これか、これだ。普通になんかもう大丈夫か、歩いていけるんだろう。もうなんかあれじゃん、バレんじゃないのこれ。なんかここはエクスフィアの製造所なのね。そのようこれが全部エクスフィアか、すげえな。これ大丈夫なの、製造的な、何が元になってるの俺。なんか隣の部屋から声が聞こえる。何も聞こえないけど。いや、気をつけろ。おお、うん、お前たちは。やべえ、こいつらトリエット砂漠で会ったディザイアンだ。まだ我らをディザイアンだと思っているのか。違うのか。しかしボータ様、これは好機です。来るか。待て、クラトスケ、ここは一旦退くのだ。クラトスがずいぶんのあれだな。知り合いなのか。さあ、イセリアとトリエットで顔を合わせただけだが、お互いのため引きましょうぞ。引きましょうぞ、なんかあれだね。勝手にするがいい。どうした。おお、不審者。私なら大丈夫。それより後ろだ。おお、誰だ。おお、これは驚きました。
ネズミというからてっきりレネゲードのボータかと思いきや、手配書の劣悪種とは。今の魔法を食らって生きているとはさすがと言っておきましょう。お前は何者だ。人の牧場に潜入しておいて何を言うのかね。いつもと逆だね、ロイド。お前な、こういう時にな。やつはディザイアンご聖人のクバルだ。さすがに私の名前はご存知のようですな。なるほど、ホステスの連絡通りだ。確かにそのエクスフィアは私の開発したエンジェルス計画のエクスフィアのようですね。ナイスだクレット、みんな急げ。逃げたか。お、こちら危険だ、危険だな。ここは虫がいっぱいいるからな。ホワイトローブなんですよね。何がどうなっとるんだ一体。おお、なんか装備人数は。よし、なんだこれは。遊んでる場合、遊んでる場合じゃないの、この野郎。よし、この野郎ね。大丈夫。よし、なんかいっぱいいるな、大量モッコさんに。よし、ぶっ飛ばすか。うえ、よし、ちょっと探索すか。ちょっとここ牧場ってなんかあるじゃん、牧場っていうのがとてもなんか、おお、メモリージェム、アイアンブレス、割と平和な単語なのに、そこには人間っていうのがあるじゃん。これは何だって、どこに行けばいいんだこれ。これ何だろう、これがその運ばれてるあれか。すげえ怪しいけどな。これは人間がなんか、おお、大丈夫か。なんだこれは。これやっぱジェノサルドームじゃない？これやっぱなんか。バイオ体に埋め込んだエクスフィアを取り出しているのです。まさかエクスフィアは人の体で作られているの？少し違いますね。エクスフィアはそのままでは眠っているのです。奴らは人の養分を吸い上げて成長し目覚めるのです。人間牧場はエクスフィア生産のための工場。そうでなければ何が嬉しくて劣悪種を飼育しますか。ひどい。ひどいだと。ひどいのは君たちだ。我々は大切に育て上げてきたエクスフィアを盗み使っている君たちこそ罰せられるべきでしょう。クソ、囲まれたか。ロイド、君のエクスフィアはユグドラシル様への捧げ物、返してもらいましょうか。ユグドラシル、それがあなたたちディザイアのボスなのね。そう、偉大なる指導者ユグドラシル様のため、そして我が功績を示すため、そのエクスフィアが必要なのですよ。またか。俺のエクスフィアは一体。それは私が長い時間をかけた研究の成果。薄汚い培養体の女に持ち去られたままでしたが、ようやく取り戻すことができ。どういうことだ、培養体の女って。まさか。そうか、君は何も知らないのですね。そのエクスフィアは母親である培養体 A01 に人間名アンナが培養したものです。アンナはそれをもって脱走した。もっともその罪を死で贖いました。お前が母さんを。勘違いしてもらっては困りますね。アンナを殺したのは私ではない、君の父親なのです。嘘をつくな。嘘ではありません。要の門がないままエクスフィアを取り上げられ、アンナは怪物となった。それを君の父親が殺したのです。
愚かだとは思いませんか。死者を愚弄するのはやめろ。所詮は二人とも薄汚い人間、生きている価値もないウジ虫よ。父さんと母さんをバカにするな。ここは私に任せな。おじいちゃん、最後の一枚使わせてもらうよ。消えた。追いかけますか。放っておきなさい。巫女の波動をたどればすぐに追いつくでしょう。それよりもレネゲードを追いかけよ。奴らが盗んだエクスフィアを取り戻すのです。シーナ、ありがとう。いや、そんなことはいいけどさ、どうするんだい。一度ルインへ引き上げましょう。それがよかろう。うん。なるほどね。どうすんだこれから一体。せっかくなんか中に入ったのにな。この怪しいなものが。これ何なのこれ、なんか謎の物体は。おお、ずいぶんとなんか複雑なあれになってねえか、ちょっとなんか。おお、なんだあれは一体。まだの仕事。はい。お？観光付きのあれかこれ。へえ、ほん、なるほど。何それ。へえ、なるほど。ここはなんかスクールとかだった。全然違うんだ。鍵がかかっている。へえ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 。ダメだったか。謎のあれなんだよね。誰もいないのか。人はいないのか。ここは戻ってきたぞ。エクスフィアが人間の命からできてたなんて。これマーブルさんの命なんだ。こんなもの、こんなもの。待って、ロイド、これを取ってどうするの。このエクスフィアはロイドのお母様の命でもあるんだよ。でもこんな人の命をもてあそぶようなものを。しかしこれがなければ我々はとうに負けていた。分かってるよそんなの。本当か。今エクスフィアを捨ててこの旅を無事に終わらせることができると思っているのか。そうだよ。こいつがなけりゃ俺たちはただの弱い人間だ。これがあるから戦える。そんなこと分かってる。でも確かにエクスフィアは誰かの命を食らってここに存在してるんだ。それがどうした。犠牲になったものだって好きで犠牲になったわけでも、エクスフィアとなった挙句捨てられることを望んだわけでもないだろう。私、自分がエクスフィアを使っていないからこんなこと言うのかもしれない。でも聞いて、今私たちがエクスフィアを捨てればディザイアに殺されちゃうと思う。そしたらこれからもたくさんの人たちがこんな石に命を奪われちゃうんだよ。私、そんなの嫌だよ。何のために世界再生の旅に出たのかわからないもの。コレットの言う通りだ。エクスフィアを捨てることはいつでもできる。しかし今はエクスフィアの犠牲になった人々の分まで彼らの思いを背負って戦う必要があるはずだ。お前はもう迷わないのではなかったのか。わかった、わかった。悔しいけどクラタスの言う通りだ。こいつには母さんの無念も宿ってるんだもんな。これ以上
母さんやマーブルさんみたいな人を増やさないためにもコレットを手伝って、この左手に宿る母さんの分まで戦ってやる。うん、そうだね。僕もマーブルさんの分まで頑張る。私も早く世界を再生する。人は業が深い生き物ね。命は命を犠牲にしなければ生きていけない。それなら生きている限り業を背負い続けましょう。命は命を犠牲にするか、うまく言えないんだけど、エクスフィアを作るために犠牲になった人たちはそれとは違う気がするよ。違うからこそ余計に許せないんだ。なあ、私を連れてってくれないか。なんだと。こんなこと知ってしまって今さら知らん顔なんかできないよ。こんなのひどすぎる。どうするのだ。もちろん歓迎します。ああ、お前には助けてもらったしな。そうだよ、一緒にディザイアンをやっつけよう。好きになさい。今はあなたを信用することにします。ありがとう。式神は使い切っちまったけどさ、きっと役に立ってみせるよ。いいじゃない。何メツリンの？いた、仲間になったぞ。これなんかどなんかできないの、なんか。はあ、はあ、なんか連れてこいみたいな、連れてこいっていうか、なんかあの、まあ俺って言っといてくれみたいな、そんな感じだったか。はあ、謎の暗殺者、謎が極まってんだよね。なるほど、これはどうだ。はあ、どっちがいいんだこれは。こっちでいいか。なんてことだ、ちょっとメンツ入っちゃったな。俺はどうすればいいんだ、俺はどうすればいいんだ。こうか。じゃあまあこうでこうか。で、ここ誰もいないんだよな。で、我々ってどこに行けばいいの、今後は。どうすればいいんだ。そうだよな、簡単には死ぬできない。別の侵入方法してるかもしれない。ピエトロ、ハイマ、訳ありさ。それはちょっと怪しいな。それはとてつもなく怪しいな。